そのままの自分で仕事をするということが、周りのお客様や、周りで関わってくれている人たちにとって一番違和感のないやり方なんです。とってもわがままな人が従順に見せる、これ違和感の塊ですね。もうわがままな人はわがままなように生きてもらった方がいいし、逆に本当は従順なんだけれど、それをわがままに見せる必要もないし、人はね、なんか真反対の人になりたいという、そういう願望をずっと持ち続けながら生きるような気がします。ただ、豊かになりたいと思えば、自分の魂の本質をそのまま生かして、そしてそれでお仕事をやっていくっていうことがいいんですね。で、私ある会社の方、会社経営している人で、年商が100億ぐらいの社長さんがいらっしゃるんですけど、僕の年商は大したことないよっていういつも言うんですよ。で、えってなんでそんなこと言うんだろうと思ったら、その人が入ってる、社長さんのこう、組合というか、その団体があって、その団体の社長さんではだいたい1000億企業がの人たちがもうほぼもう8割9割だから、それは1000億の人から比べれば100億っていうのは下なのかもしれないけれど、普通に考えたらとってもすごいなと思うんですけどね。だけど自分はそんなに大したことしてないと思うから、楽に仕事してるんですよ。とってもとっても忙しい人なんだけれど、これが普通だと思ってるから、忙しいという感覚がないから、自由に僕は仕事をしてるって、1日300通ぐらいメールを返してますけどね。でもう電話もひっきりなしにかかってくるんだけれど、これが当たり前だという生活をしているから、それが普通だという生活をしているから、自分が忙しいとかたくさん電話がかかってきて大変だというふうに捉えてないので、なんか幸せそうに楽しそうに好きなこと、なんかこんなに楽していいのかなってその人はいつも言うんだけど、いやメール300通返すって結構大変ですよって、その代わり一言だったりします。オッケーとかね、了解とかね、一言だったりするんだけれど、元気とかね、でもメール返してるってすごいことじゃないですか。しかもそれが毎日ってすごいことだと思うんだけれど、毎日300通返すために短くしてるのかもしれなくて、それはその人の工夫ですよね。なんかそんな風にいろんな人の、ライフスタイルをこう間近で見せてもらうと、いかに自分の普通の基準を上げておくか、私って10億ぐらい稼げるわってみんな思ってたらそんな風になりますよ。それが普通になるから。だから10億ってすごいところにあるんだなと思ってたら、すごいことをしないといけないと思うから、それはとってもこう高い山に登るようなものなんだけれど、その辺の小さなこう段差だわって、それぐらいだわって思ってたらそんな風になっちゃうんですね。だから大変なことをしているという意識が働かなければ、人間は大変な人生を生きているというふうに思わない。ただ人から見た時にはすごい人生だなというふうに思ったりするわけです。だからつまり自分の意識がどんなふうに働いていくのか、自分の意識をどんなふうに動かして、どんな見方でどんな捉え方で生きていくのかということが、自分の人生を作っていくんだなというふうに思います。自分が成功した時、どんな生活をしているのか、どんな服を着ているのか、どんな思いで毎日過ごしているのか、どんなものを食べて、どんなものを飲んで、誰と一緒に毎日いるのかっていう、これを明確にイメージするとそのようになりますよ。だからそのもう成功した時の自分をもう今の現実の半分ぐらい頭の中に入れるというのは大切ですね。成功したらどんな生活したいですか？クレジットカードを無制限使い放題。何に使うんですか？それは、いろいろ高島屋とかライバーとか高島屋はい買います。買います。何を？服とか、食料品とか。どんな服？どんな服？なんかイタリアのスーツとか。おいい、かっこいいですね。食べ物何買いますか？食べ物はなんか1万5千円ぐらいな握り寿司を、お寿司を。何のネタが好き？中トロとかハマチとか。いいなぁ。
1万5000円の握り寿司って今でも食べられるんじゃないですか。今100円、今100円寿司なんだ。回るやつね。泊まって食べ物で1万5000円ぐらいの、それ多分ね、クレジットカードの制限じゃなくても食べられる気がするな。ね、いいですね。なりますよ、なりますよ皆さん、これ絶対なるの、なる。で、なんでかというと妙にリアルだったでしょ。だからなる可能性をたくさん持っているということなんです。で、今お話しした中の一つでも構わないから、今できることがあったらやってみてほしい。例えばそれはさっきなんかどなたかシャンパンっていう言葉が出たけれど、普通に飲む飲み物の中でシャンパンというのはちょっと高いね、ちょっと高いけれど飲んじゃう。それも記念日でも何でもない普通の日に飲んじゃう。記念日でも何でもない時に1万5000円の握り寿司食べちゃう。で、例えばね、その1万5000円の握り寿司のコーナーに、まあカウンターかもしれませんけど、座った時に周りにいる人は毎日来てる人かもしれないし、特別な日だから来てる人かもしれないし、いろんな人が来てるかもしれないんだけど、そういう人が入った空気を自分が吸い込むという、この呼吸、お互いの息で呼吸するという、こうすることによってその人のエネルギーが入ってくるのね。だからその人は例えば成功してる人が隣にいたら、その人が入った空気にはいろんなエネルギーが入ってる。それは前向きなものかもしれないし、くじけないということかもしれないし、自分に何かのエネルギーをその人が持ってるはずなんですよ。吸い込む。だからちょっとそのハマチの香りも嗅ぎながら、隣の人の空気も吸いながら、そうやって人は助け合って影響し合って生きていくんだと思うんですね。だから今お話ししたことの中で、実際に今できることがあって、それはとってもとっても大変なことかもしれないけれど、お金が必要だったり時間が必要だったり、いろんなことかもしれないけれど、そういう時には、例えば一日意味もないのに田舎に行ってみるとかね。で、そういうことをすることによって現実化するのがね、不思議と早くなりますよ。だからシャンパンコーナーにはシャンパンが好きな人が集まるはずでね。そしたらそういう人たち の、 服装を無意識に見る、そういう人たちの会話を無意識に聞く、その人が吐いた息をその自然と吸い込む、いろんなことによって、人は変化をしていけるし、関わっていけるし、影響を受けることができると思うんですね。ぜひ今日最後に喋った自分の成功した時の自分っていうのを常にね思い描く。で、それはずっと先のことではなく、明日叶うことかもしれないから、すぐにできることがあったらそれをぜひぜひやってみてください。だからちょっと高い紅茶飲んだりね、ちょっと高いホテル の、 お茶を飲んでみたり、何か食べてみたり、そうすることによって自分の中のいろんな細胞が思ってない以上の栄養を手に入れるはずです。仕事というのは来年から自由に、さっき週3日とか、しかも1日3時間とか、なんかいろんな仕事のやり方が出てきたんですけど、そういう発想を持てるということ自体が成功者の表れなの。だから今は全然関係ない、今の現状とその週3日1日3時間ということが遠く感じるかもしれないけれど、必ずなると思って、そこに近づくように実践して失敗することです。で、実践して失敗して、その繰り返しの中で自分なりのやり方というのが生まれていくし、そこでいろんな一生懸命やって失敗してる人にはいろんな人が手を差し伸べたくなるものだから、いろんな人に協力をしてもらいながら自分の夢をみんなで叶えていく、なんかそんな風になったらいいかなと思います。